構ハートやん。やっぱハート美味しいね。違うし、これ食い切れねえな。え、無理だよ。食い切ろうとしてんの逆に。怖っ。無理だから。もう、そんなん俺最初から諦めてるよ。本当に食い切れねえわ。だからその、今諦めついてるけど、あ、最初の時点でそれ分かんない。諦め。なんで今になって、あ、ダメかもって、なんかその、今になってなんで急に諦め出したの？最初の段階で分かるでしょ、そんな。あ、これもハートだ。本当だ、ハートだ。なんか嫌なことばっかりじゃないね、本当に。うわ、なんだよ、もうめっちゃ、めっちゃつくんだけど、グミ、足の裏とかに。めっちゃ落ちてる。めっちゃ潰れてる。今日中にね、この動画内で食べきることはできないので、なんか今後後日ね、持ち歩いて食べきるまでのなんかドキュメンタリー映像っていうのかな、なんかまあアフター映像みたいなのをちょっと撮ってあげていきたいと思うので、ぜひそちらもちゃんと食べきるんで、絶対。ちょっと待って、そしたら当分これやん。じゃあそうだね。一日ちょっとずつさ、食べてきた。あ、三男坊、三男坊。ああ、あいつめっちゃポイフル好きだよ。好きだからね、ポイフル。あいつ、つぶぐみも好きだから。あ、そうだ、みんなに紹介したいんだけど、このポイフルカーテン。このポイフルカーテンね、ブラインドシャッターみたいになってて、これ見てて、このフィルムあるじゃん、ポイフルにさ、こう透明のフィルム最初こうやってね、剥がしてやるやつ。これフィルムつけてるから、こうピーってこう伸びるんだよね、こうシャッターで。あ、あじゃあまあこうやってほら、ピーってこう長さ調節できるの、こうやって便利。そう、こっちもピーってほら、だから伸びるんだよ、わかる？こうやって、あ、閉じた。きついわ、気持ち悪い、食べ過ぎた。そんな気持ち悪いの？うん、一気に食べ過ぎは良くないね、やっぱね。そんな気持ち悪いの？ガチ気持ち悪い。救急車呼ぶ？救急車で電話するじゃん。すいません、救急車。うぅぅぅ、そこの男の子、その男の子ちょっと止まりなさい。その男の子ちょっと止まりなさい。パトカーやん。その男の子救急車。体調はどうした？パトカーやん、それ。お救急車だよ。俺は救急車だ。どうしたんだ？やばい、なんか鼻痛くなってきた。鼻？ポイフルこれ動いてんのおもろいんだけど、冷蔵庫開けると。ほら、キモ。閉めて。うわ、キモ。なんか。生き物みたい。なんか生き物みたい。なんかお腹緩くなると書いてある。あ、でもコラーゲン入ってんだ。なんでコラーゲンがどうしたん？なんか肌良くなんじゃない？じゃあ全部食べればいい。でもお菓子食べ過ぎたら肌荒れそうじゃん、甘いの。でもその分コラーゲン入ってくから肌が良くなりそうじゃん。どっちなんだろうね。どっちなんだろうしょうね。どっちだー、バー。一回麦茶飲んで、で、口に溜めて、バーッ！うわっ、なんか髪の毛、ん？うわ、ポイフルから産毛生えてる。邪魔、食べ過ぎたね。ちょっと起きていった。うわ、汗めっちゃかいてんじゃん、キモ。ほら、みんなのせいでシュート君がおかしくなってるよ。みんなが落ちたからシュート君がおかしくなってるよ。毎日おかしい。きつい、無理だ、やばい。おいしいとか言っといた方がいいから。きついしか言ってないから、まずそうに見えない。お前使えよ、ここ今の。え、今の使えよ。いや、美味しいんだよ。で、一気に食べ過ぎたからきついって言ってるだけで。めっちゃ俺ポイフル好きだから。意義あり。
美味しいって言ってた方がいいかなってことは、これまずいってこと？いや、言ってなかったなと思って。僕はポイフルが好きでね、こんなにポイフルがたくさんあることは幸せなんですけど、やっぱ食べきれないということで、特にね、この動画、食べきることもなく、特に面白いことも言えないまま終わるのもあれなんで、最後、僕のポイフルの歌でお別れしましょう。聴いてください。オリジナルソング、ポイフルスッキー。ポイフルスッキースッキー、ポイフルスッキースッキー、グミが大好きモーリー、ポイフルスッキー、みんながツイッターでいいね、遅れたからこんなにポイフル集まって、でも食べきれない、でも食べきれない、でも食べたい食べれない、ポイフルスッキースッキー、ポイフルスッキースッキー、グミが大好き、幸せもいっぱいけどお腹もいっぱい、食べたいけど食べきれない、でも食べたいでも食べれない、せーのせポイフル好き好き、ポイフル好き好き、まあまあ、ポイフル好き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 、ポラーゲンも入ってるよ、でも良くなるし、今日もちゃんと学んでた、ポイフルハッピー、グミが大好き、モーリー、ポイフル好き、ポイフルハッピー、グミ好き好き、ポイフル好き好き、ポイフルハッピー、グミが大好き、モーリー好き好き、みんなが押したいねがポイフルに変わるのさ、絶対食べてみせるさ、今思えば今